こういったコイル状の材料を使いまして、まあ、最初は平らなものなんですけども、ここのスタンドに上下左右のロール金型っていうものを組み込んでるんですけども、そこを一段通すたびに徐々に曲げていって、で最後の、ここ出口出たところで例えばこういった形になるとか、まあ、これの大体、まあ、4メーター、5メーター、6メーターっていう長尺ものを作ってる会社なんですけど、まあ、素材としては主にステンレスに特化しているような、あと用途は、まあ、ほぼ、7割ぐらい建築部材にはなってくるんですけども、まあ、例えばここにあるエスカレーターであったりエレベーターであったり、まあ、こういったものでしたら手すりですね、まあ、これが長いものなんですけども、まあ、手すりなんて下にこう何かガラスが入ったりとかいうものになります、まあ、皆さん多分新幹線とかお乗りになられたことあると思うんですけども、荷物を置くところの手前にねちょっとステンレスでレールみたいなのがあるんですけども、それあれは弊社の製品となっております。皆さん電車に乗ったらドアって吊られてることってご存知ですかね。こちらがドア のレールがあるところになりまして、ローラーが通る道になってまして、でこちらにその電車のドアとかがこう吊られてる形になってるんですよ。でこちらがもう2メーターとか4メーターのものがこうやって電車の中に入ってるんで、まあ見えにくいんですけど、こちらの形で、まあ、本当でしたら3ミリのものをこう曲げる形になってるんですけど、まあどうですかね、材料代の削減とかの問題で 1.5 ミリのものをこうやって3ミリで二重に折ってる形になってますね。なるほど。これは曲げる箇所によって一つずつ金型がいるものなんですか。一断面に基本は一型ですね、はい。まあ、もちろん転用できるものもあるんですけども、こういった複雑なものになってきたらもうこれ専用の金型っていうのが必要になってきます。これ金型って御社で設計したり作ったりされるんですか。そうです、滑り地社で移管しておりますので、はい、巻いたらこの数もそれに合わせて作っていくということですね。複雑な形状が複雑であればあるほど弊社の技術力を発揮できると思います。弊社曲げとあと圧延というものを得意としてまして、これなんかでしたら角を従来なら削ってこういった形を出すんですけども、弊社の場合圧延の、まあ、このロールでできますので、削るのに比べてかなり安価な、製造が可能になっております。